皆さんこんにちは、ユリアと申します。それでは学園祭の王子様実況プレイやっていきましょう。シシド先輩。おう、どうした。先輩の好きなものを作ってきました。唐突だね。チーズサンドかな。俺の、あ、もしかしてチーズサンドか。はい、そうです。どうぞ食べてください。いいのか。はい、もうじきお昼ですし一緒に食べませんか。来るなよ、長太郎くん。おお、遠慮なくいただくぜ。どうぞ。おお、形はちゃんとできてるな。これは次郎ちゃんとデートの時のあれだね。絶対右側ラムチョップだっけ。それでしょう。一応は問題は味だな。もう、もう、うまいじゃねえか。ありがとうございます。特にこのチーズがうまい。2種類あるみてえだが、何なんだ。これはあれでしょ、前回教えてくれたさ、クリームチーズだっけ。それとナチュラルチーズでしょ。あ、全然違ったわ。チェダーとモッツァレラです。まあこの2人は、2人というか2つは相性いいからね。挟んでるパンも普通のパンじゃねえな。全粒粉。あ、ライ麦全然違うわ。やるじゃねえか。細かいことは分かんねえけど、とにかくうまいぜこいつは。そんなに褒められると照れますね。いや、大したもんだ。こんなうまいチーズサンドは初めてだぜ。素直。いや、大げさにしとこうかな、照れるって言ってたし。そんな大げさな。嘘じゃねえって。こんなうまいチーズサンドなら毎日食いてえな。そう、じゃあこれから毎日作ってこよっかな。ありがとうございます。そんなに褒めていただいて。よかったらまた作りますよ。じゃあ今度のデートの時に。明日だっけ。そっか、じゃあ気が向いた時でいいから頼んだぜ。やっぱこういうもので喜ぶのは中学生だな。シシド先輩。いや、運営委員。あ、違うよ。じゃあ俺、まあ、用じゃないよ。いや、そんなことねえぜ。さてどうしよう、ここまで来ちゃったら。もう一回テニスの話題にしてみようかな。まあ、結構上に上がったし。先輩はどんなテニスをするんですか。どんなって、誰が相手でも真っ向勝負だ。俺は器用じゃねえしな。かっこいいですね。そうか、俺はそれしかできねえからな。そういうのがいいんですよ。なんか照れるな。まあ、シシド先輩でね、駆け引きって言われたら。シシド先輩。いや。あ、同じだね。じゃあ、なんか話でもするか。あ、お話しよう。とは言ったものの、これさ、おしゃれの話題で髪の話とかしないかな。レギュラー落ちしてから髪切っ、長かったもんね。そして髪切って本気を見せたというか。話を聞いてやりたいけど、呼び出しがかかっててな。あれ、大鳥くんじゃない。そうなんですか。それじゃあまた今度にでも。あ、はあ、こういう振られ方も。ああ、お嬢さん、今から帰るとこか。ここは大鳥くん来てほしかったな。押したり先輩が高かったか。押したり先輩、そうですよ。駅まで一緒に帰らへんか。ごめん。そうか、しゃあないな。ほな、気ぃつけて帰りや。あ、結構高かったな。朝の挨拶か。あ、今から帰るところか。ああ、そうですよ。だったら駅まで一緒に帰るか。送ってやるぜ。お願いします。
おう、じゃ帰るか。やっと二人っきりだ。もうすぐだな、学園祭。はい、楽しみですね。お前さ、学園祭当日に委員の仕事って何かあんのか。ゴミ拾いとかじゃないの。家特になかったと思いますけど、自由なんだ。シシド先輩は大鳥くんと見て回ったりするんですか。はあ、なんでそこに長太郎が出てくるんだよ。だってパートナーですし、すごく仲いいですし。いや、そりゃダブルスのパートナーだけどよ。大鳥くんのことを呼ぶ時の先輩は愛があるよねって友達が言ってましたし。その誤解を招く言い方はやめてほしいんだよな。絶対その友達不条死でしょ。ああ、名前で呼んでるからそう思われるのか。どうでしょうね。でも先輩が後輩の名前呼ぶって普通だと思うけど。いや、そうだ、そうに違いない。というわけでお前のことも名前で呼ぶぜ。これで長太郎だけ特別扱いってことはないよな。いや、特別扱いって考えたことはなかったけど、多分。よっしゃ。シロ先輩、芥川先輩と無垣先輩のことも名前で呼んでるの忘れてるのかな。いや、この二人は初等部の頃から一緒でしょ。そうだよね、だって中1の頃一緒に行動してたし。あ、もう駅。もう着いちまったのか。はえな。そうですね、それじゃあここで。あ、気をつけて帰れよ。またな。はい、さようなら。あ、電話だ。誰からかな。はい、黒宮です。よう、俺だ、シシドだ。シシド先輩、こんばんは。ああ、こんばんは。何かありました。いや、あ、明日なんだけどな。お前、暇か。あ、暇ですよ。そうか、いや、だったら明日、映画見に行かねえか。わあ、なんだろう、このシシドさんの喋り方めちゃくちゃいい。なんか、初めて恋を知った男の子って感じ。思春期だわ。映画ですか。嫌なら無理にとは言わねえ。いえ、嫌だなんてことないですよ。そうだな、今の時期だとシュガーラッシュとかフェイトとかかな。そうか、だったら明日10時、駅前で待ち合わせってことでいいか。はい、わかりました。それじゃあ明日な。おやすみ。はい、おやすみなさい。シシド先輩と映画、これデートだよね。よ、早いな。おはようございます、シシド先輩。待たせちまったか。いえ、私も来たばかりですよ。そうか、だったらよかった。それで今日は何の映画を見るんですか。何でもいいぜ、お前の好きなやつで。じゃあフェイト。あ、それじゃあ今週公開されたばかりの SF 超大作はどうですか。 SF か、スターウォーズとか。ああ、あのシリーズものか。いいぜ、じゃあ行くか。よかった、席があって。どんな話なのかな、楽しみ。なんか宇宙戦争みたいだな。混んでましたね、さすがは人気作。座れたのはラッキーだったな。はい、立ち見も結構いましたからね。今の映画館って立ち見ってあるのかな。ただ
肝心の映画はいまいちだったな。そうですね、前半は良かったんですけど、後半の展開に無理がありすぎだぜ。あるよね、そういうの。なんか無理やり短くまとめちゃいましたみたいな、そういうの。ラストのあれどういう意味だったんでしょう。未だにわからないんですけど、まあ、打足を残さないっていうのがね、映画や舞台とかそういうドラマとかでもあるらしいですよ。実を言うと俺もよくわからなかった。なんだか消化不良です。そうだな、妙にストレスが溜まっちまった。ああ、ストレス発散にカラオケでも行くか。お、いいね。いや、下はさ、空気読めないよ。いいですね、行きましょう。よし、行こうぜ。よし、二人でテニプリフェスタやろう。これに歌詞なんてあったっけ。私最初ライジングビートにも最初のオープニングに歌詞があるなんて分からなくてさ、後に好み先生がライジングビートのオープニング歌って、あーなるほどこういうことだったんだっていうのがあったわ。先輩歌うまいですね。なことねって。それに新譜の歌とか知らねえしな。あ、私も最近の歌よくわかんない。そういえばボーカルユニットに先輩は参加するんですよね。ああ、あれが一番楽しそうだったからな。そうですね、歌は好きだが長太郎みたいに楽器ができるわけでもねえし、そうなるとあれしかなかった。まあ、あれをきっかけにね、藤先輩と白石先輩と千歳で倍立ち切りたいってユニットを組むからね。なるほど。ところでまだ時間あるよな。あるに決まってんじゃないですか。よし、それじゃとっておきのところに連れてってやる。え、とっておき、どこだろう。ああ、俺がよく行くビリヤード場だ。ビリヤードやるんですか。ビリヤードですか。中学生がビリヤードか。いや、なんかさ、もうちょっとあってもいいんじゃない、音。先輩すごくビリヤード上手ですね。まあ好きでちょくちょくやってるからな。それはうちにビリヤード台があるってことですか。でも獅子戸先輩って確か奨学金で標定通ってんじゃなかったっけ。いろいろ教えてもらってありがとうございます。ビリヤードは基本さえしっかりやっとけばすぐにある程度はできるようになるぜ。でも先輩みたいにはなれませんよ。一人で最後まで突っ切っちゃうんですから。あれはそんなに難しいことじゃねえ。ビリヤードは先を読んで相手に有利なプレーをさせないことが基本だ。常に最悪の状況を想定してそれを防ぐプレーを心がける。それだけで結構いい線いくぜ。へえ、それができたら簡単なんですけどね。そこにたどり着くまでが難しいんですよ。ま、これはテニスでも言えることだけどな。やっぱり先輩はテニスが一番好きなんですね。かっこいいです。よせよ。ああ、そうだ、腹減ってねえか。飯食おうぜ飯。今日はどうもありがとうございました。こっちこそ楽しかったぜ。私もです。それでよ、そのまた誘ってもいいか。もちろんですよ。そうか、それじゃまた今度。いや、いいわ恋愛に奥手というか慣れてない人っていうの。ああ、電車が来たみてえだ。じゃあまた明日な。はい、先輩、また明日。獅子戸先輩。お、来たな。ちょっといいですか。あ、いいぜ。短いな、ここの会話。
まあ無難に学園祭にしよっかな。あと数日で学園祭ですね。ああ、ここまで来たらあとは当たって砕けるだけだぜ。先輩、砕けるのは困りますよ。そうだな、砕けちゃ優勝できねえからな。はい。千尋先輩、もしかしてまたウェイターの練習ですか？ね、今思ったんだけどさ、今回ミニゲームまだやってないんだよね。終盤にドカンとくるやつかな。それって早めのうちに恋の話題を済まさなきゃまずいやん。おう、どうもな、うまくいかねえんだ。何か問題なんですか？やっぱ言葉遣いだな。油断してるといつもの口調に戻っちまう。接客マナーの方はもう大丈夫ですよね。それがよ、口調を丁寧にしようとするとそっちに気を取られてうまくいかねえんだ。ああ、よくある。ということは、接客マナーをきちんとすると口調が荒くなって、丁寧な口調にすると接客が。そういうことだな。両方同時はダメなんですか？5分くらいなら。短いな。それは厳しいですね。やっぱテニスとは勝手が違うぜ。いくらやってもうまくいかねえ。まあこれは絞った方がいいんじゃないかな。だってここ羊喫茶じゃないし。でしたら口調はこの際置いといて、接客マナーだけに絞った方がいいですよ。接客マナーだけにか？やはりマナーの方が重要ですから。そうか、そうだな。そっちだけに絞ってみるか。それだったらなんとかなりそうだしな。頑張ってくださいね。ああ、なんとかやってみるぜ。ここスチールも来ないな。今回どうした？おい。まあ、恋の話題を聞こうと思ったのに。どうかしましたか？いや、大した用じゃないんだが、ちょっといいか？いいですよ。お前さ、その彼氏とかいいのか？今はいない。昔はたくさんいたけど、欲しいなとは思いますけど。なんで欲しいと思うんだ？そりゃあさ、この年の子ならみんな彼氏の話題とかで話盛り上がったりするじゃん。自分だけ蚊帳の外っていうのは寂しいっていうか。最近彼氏できた子がいて自慢されるんです。羨ましいから欲しいのか？それもあるかもしれないけど、そんな風に誰かを好きになってみたいって思うんです。そうか。なんだか恋愛に憧れてるだけみたいですよね。そんな感じだな。先輩はそういうことないですか？彼女が欲しいとか、こういう恋愛がしたいなって。まあ、あるわけねえだろ。そうなんですか。まあ確かにね、テニスが恋人っていう感じだしとらもんね。え、いや、全くないとも言い切れねえけどな。どっちなんですか？うるせえ。先輩から聞いてきたのに私ばっかり言うのは不公平ですよ。俺は先輩なんだから答えなくてもいいんだよ。うわ、出た縦社会。じゃあ彼女が欲しいかどうかだけ教えてください。欲しいと思ってる。ふう、そうですか、よかった。何が良かったんだよ。内緒です。じゃあ失礼します。って、おい、人の気も知らねえで。これは、いや、大鳥くんに相談したらどうなっちゃうんだ。嫉妬の炎にまみれんじゃないかな。お、今から帰るところか？そうですよ。だったら駅まで一緒に帰るか。送ってやるぜ。お願いします。お、じゃあ帰るか。あ、もう駅？
もう着いちまったのか。はえーな。そうですね。それじゃあここで。あ、気をつけて帰れよ。またな。はい、さようなら。おい、恋の話題、恋の話題がしたいよ。どうかしましたか？いや、大した用じゃないんだが、ちょっといいか？いいですよ。どうしました？長太郎を見かけなかったか？いないよ、そんな人。いるけどいないよ。大鳥くんですか？ああ、ちょっと出てくるって言ったきり戻ってこねえんだ。見かけたとしても時間が経ってますから、もういないかもしれないです。冷たいな。そうか、ちょっと困ったな。何かあったんですか？私にできることなら何でも言ってください。あ、お前にか？はい。お前激しく動くのは平気か？え、まさか力仕事とかさ、往復行動ですか？え、じゃあ体力はある方か？女の子のお腹ではある方かと。そうか、俺ゆっくりやられるのは嫌だからな。ガンガン攻めてくれよ。もしできなくても俺が攻められるように変えてやるけどな。ちょっと待って、ちょっと待って。え、あれ、え、ししろ先輩何言ってるんですか？いや、ちょっとまだお昼というか昼間なんですけど。いつもは長太郎とやってっけど、たまにはお前でもいいかもしれねえしな。いや、これは健全なことで、ししろ先輩言ってる。多分テニスかもしれないよ。テニスのダブルスパートナーかもしれないよ。でもさ、言葉と考えようによっちゃさ、逆の方にも考えられんだ、ししろ先輩。よくわかんないですけど、ダメですよ。は？そういうのはちょっと。何言ってるかわからないけど。ほら、行くぞ。ごめんなさい。私まだ心の準備が。どこ行くんだよ。ったく、ししどさん、大声出してどうしたんですか？大鳥くん。長太郎。大鳥くん、お前が戻ってこないからあいつに練習頼んだらよ。顔真っ赤にして逃げられた。何したんですか？いや、何も。まあいいや。長太郎、練習行くぞ。うわ、自覚がない人怖い。はい、ししとさん。テニスの練習の話だったのね。いやだもん、私ったら。頭の中が完全に、いや、言えない。ミニゲームだ。恋の話題今回できないのかな。よう。何してるんですか？ラケッティングだ。ボールをラケットのスイートスポットで打つ練習。嫌い。どうだ、お前もやってみるか？でもやる。よし、行くぞ。もうこれは何回やっても上達できない。行くぜ。だからこういうの。いい調子だ。やった！いい調子だ。お。落ち着いてやれよ。やった！おお、すごいぜ。ここまでできれば大したもんだ。勝利の女神が微笑んだよ。振って、ももしろくんの人形ゲット。よし、今日はここまで。やった、初めてじゃないこれは。ありがとうございました。お、またな。ししろ先輩、最近お前忙しそうだな。そろそろ追い込みですからね。ちょっと休憩して俺と話さないか？やった、恋の話題が聞ける。恋の話題。先輩、好奇心でお聞きしたいんですが。なんだ、はっきり言えよ。怒りません？
まあ、これ翔太郎くん絡みじゃん。内容によるだろうけど、滅多なことじゃ怒らねえよ。そう言ってる人ほど怒るんだよね。じゃあ聞きます。先輩の好みのタイプを教えてください。なんでそんなこと言わなきゃなんねんだよ。言ったそばから怒ってんじゃん。怒らないって言ったのに。怒ってねえけど、なんで聞きてんだよ。いや、今後の参考に。獅子郎先輩が好きな人、好きなタイプ。でも一緒にテニスの練習付き合ってくれって言ってたから、ボーイッシュなことかじゃないの。いや、ボーイッシュ当てはまんないやん。最初に言いました、好奇心です。お前な。だって獅子郎先輩絶対教えてくれないと思って、最初から逃げ場をなくしたら言ってくれるかなって考えたんです。運動できるやつがいい。ああ、やっぱり。鈍くても体を動かすのが好きなやつがいい。あとボーイッシュなのが好きだったが。おう、ボーイッシュ当たってるね。だが過去形ですか。ああ、今はどうでもいい。それはボーイッシュじゃなくていいってことかな。そうなんですか。答えたぞ。これでいいのか。はい、ありがとうございました。はいいから、お前のも教えろ。俺だけじゃ不公平だろうが。私ですか。その内緒です。失礼します。こら待て、逃げるな。これ追っかけてきてくれるのは理想。あ、一緒に帰らなかったわ。最終日じゃないけど。あ、電話だ。もしかして。はい、黒宮です。よう、俺だ、獅子戸だ。こんばんは、獅子戸先輩。いきなりで悪いんだが、お前明日暇か。予定はないですよ。じゃあ動物園に行かねえか。もういいね。なら明日10時に駅前で待ち合わせだ。いいな。はい、わかりました。じゃあまた明日な。おやすみ。おやすみなさい。獅子戸先輩と動物園、明日が楽しみ。というところで今回はここまでにしたいと思います。それでは皆さん、ご視聴ありがとうございました。